いやー、なんでしょう、まあ、なんかかっこよく思えたんですかね。なんかこう突っ張ってることが、ね、子供ながらになんかこう男らしかったりとか、多分そういうイメージがあったんだと思うんですよ。そのまあ中学に行く前、まあ、家でそうやって物を作ったりするような頃を抱いてた夢ってどんな夢なの？将来大きくなって何になりたいと？いや、正直言ってね、なかったですね。はっきりとしたもの。まあ、例えば僕なんかは、小学校の時はね、やっぱり小学校3年の時はプロレスラー、ジャイアント馬場に憧れて、で4年生で長嶋茂雄に憧れてプロ野球選手、そういうのはあんまり具体的には。そうだからまあ、学校で聞かれるじゃないですか、将来の夢は何ですか、出てこないんですよ。しょうがないから、うちの親父が、まあ、設計の仕事をしてたんですけど、だからもうただにそれを年間で聞かれると設計士になりたいですって答えさせてたんですけど、本当はね、そんなこと全然なかったんですよね。ただこう何になりたいっていうのはね、まあ、とにかく物を作ることが好きっていうのは本当に、ただね、こういうものを作る、例えばこう昔のほら今みたいな精巧なフィギュアはないけども、まあ、おもちゃとして人形とかあるじゃないですか、ああいうものを好きで作ってみたいとは思ってても、それが仕事としてやるってなると、今でこそほら原型師だの海洋道具のそういう言葉で少しは知られるけども、それがそんな仕事ができるなんて思いもしないから。そうだよ、また小学生ぐらいそんなの分かんないもんね、そういう世界があること自体もね。どっちかっていうと、自分たちぐらいの世代でまだまだ、ね、まあ、大学は行かないにしても、高校卒業して、大学卒業して、まあ、就職するっていうのが当たり前の考え方だったから、とてもこんなことをね、仕事としてやれるなんて思いもしなかったわけですよ。だからね、まあ、そういう意味では、それがある種、まあ、心の中で思ってたことがこう実現できたことはすごく嬉しいことだなとは思っております。今まあ、このお人形さんね、このフィギュアのほかに、まあ、実はこれこれは実はこれ僕の本なんですね。このね、この本の、まあ、これは新興ミュージックというところから出した本なんです。これね、本のこういったデザインもね、これは佐野君がやっぱりやってくださったんですよ。ね、ちょっとこれちょっと先生読んでました。でこれはね、僕の1冊目の本、これもね、佐野君が中にね、こういったイラストが入ってるんですね。まあこれは小中高生向けに書いた本だったんですけど、字が細かい？字がこれでも結構大きいんだよ。大きい字に本が嫌いな子にも読めるように大きい字にしたね、これで。こういったね、ちょっとこれじゃあ、ちょっとリカちゃんちょっと回してくれる？これね、こういうイラストも実はね、佐野さんすごい上手なんですね。これ今物を作るのも小学校の時からって言ったけど、これ絵描くのはどうなんですか？絵描くのも子供の時はよく描いてましたね。すごい好きだったです。まあでも、大人になってからこうやってビリーさんにね、仕事としてイラスト描かせてもらったりデザインやらせてもらったりしてたんですけど、まあ正直言うと自分の中で何かこう今一つ自分が本当にやりたいものなのかどうかがまだこの時点で分からなかったんです。この時点っていうのは実は言いますと、15年前なんですよね。そうですね、それぐらいですね。今のこれ佐野君が皆さんにちょっと今見ていただいている本の中の挿絵イラスト、描いた時っていうのはまだ実はね、この世界、この原型師の世界にもまだ行ってなかったんだよね。全くこういう立体のものを作ったりとかなかったんですね。そうなんです。でも聞いたところによると、高校卒業して、その時はもうこっち出てきて茅ヶ崎に住んでて、でそれで原宿の方になんか専門学校に行ってたと。デザインのデザインの専門学校に少し行かせていただいてたんですけど、正直言ってその時もこう絵を描いたりデザインをしたりしてるんですけど、何か一つ好きなんですよ、絵を描くこともこういうデザインすることもすごく好きなんですけど、なんかもっとこう自分のやりたいことっていうのはなんかこうなんていうかな、こう物足りないっていうのもおかしいんですけど、なんかこうもっとやりたいことが
ある日がどっかしてたんですね。それが自分でも分からなかったんです。で、いいんですか、喋ってていいんです。だってあなたがメインですから、今日。そんな僕にいつものステージと違うんだから気使うことはないですよ。はい。そうなんです。ステージの時は別ですよ、あなた。こんなペラペラ喋ったら、俺ただじゃわかんないですけど、今日はあなたがメインですから。で、そう、ある日、ビリーさんにこういうことをね、いろいろきっかけ作ってもらってやらせてもらってたんですけど、今のというか、うちの奥さんとまだ付き合ってる頃に、うちの奥さんがエルビス・プレスリーがすごく好きだということで、こんなことでエルビス・プレスリーだって分かんない人結構いますか？エルビス・プレスリー。分かんない。あれ？鈴木さんも知ってるんですか？エルビス・プレスリー。近いですから、ないです。OK です。あ、そう？区長もですか？区長はビートルズ世代ですよね。そうですね。それはストライクが見てる。ストライクが見えるんですよね。そのね、好きだっていうから、ちょっとエルビス・プレスリーの人形、簡単なものだったんですけど、はい、作ってプレゼントしたんですよ。奥さんにね。そしたらその話をしたのか、それをビリーさんに見せたのか、覚えてないかもしれないですけど、でビリーさんが、こんなのも作れるんだったら、ね、作ってみればいいじゃないかで、人に持ってね、見てもらったり、売れるもんなら売るとか、いろいろもっと、ただ単に趣味でやってるんじゃなくて、やってみたらどうってことをビリーさんがある日言ってくれたんですね。それで、ちょっと作ってみようと思って本格的にいろいろ自分でもちょっと勉強して、勉強だって自己流ですけども、こういう時にはこういう粘土を使うと物が、ね、こういう立体物で作りやすいとか、そういういろんなことをいろいろ覚えて、ちょっと一つのエルビス・プレスリーの全身像を作ってみたんですね。でそれを、ビリーさんの紹介もあって、あるお店でこう委託販売させてこれがね、似てんですよ。世界中でエルビス・プレスリーっていう人形ね、実は売られてるんですね。でもね、これエルビス・プレスリーって書いてないとね、誰だか分かんない人形だらけなのね。確かにね、衣装着てて、そうで、確かに顔も一応目が2つあって口が1つあるっていうんだけど、全然違う形の目と全然違う形の口なんだよね。どこ見てもこれどこがエルビスっていう。でもね、彼が作ったのはね、今日ねここに見せられないのは残念だけど、ね、そっくりで音楽評論家の湯川玲子さんも絶賛するぐらい。ところが湯川玲子さんのところにね、そのエルビスの注文が来て人形を郵送したところ、湯川さんのうちのエルビスの人形だけね、首がもげちゃったんですよ。一大事だったんだね、あれね。まさか湯川さんのところに限って他のうちのね、エルビスの人形ね、全部大丈夫だったんですけども、湯川さんのうちの人形だけね、首がもげちゃったんですよ。ついつい湯川先生が買ってくれたんだと思って、力入って梱包を厳重にしすぎたことがあります。厳重にしすぎて、梱包はね、厳重にしすぎて硬くなっちゃって、首が折れちゃったんですよね。多分それはそんなこともありましたけどね。だからそれをきっかけに本当こういう立体物を作るようになってね、これがね、やってみると面白くてしょうがなかったんです。今までこういう平面の絵とかイラストを描いてることももちろん今でも好きなんですけど、立体物を作ることがこんなに面白いとは思わなくて。